なんすか。自慢していい？何どうしたのこれ。俺の家、やばいよ。何これ。なんか突然今さとみくんにさキーボード2つ見せられたんだけど。俺のねやばいよ。なんで？俺のこのね作業の押し入れの中やばいよ。キーボード3つになったんだけど。デバイスマニアが俺の家来たら多分倒れる。あ、そうなんだ。俺んちキーボード15個ぐらいある。でもデバイスマニアが俺んち来てもちょっと白目向くよ。なんで？なんだこのデバイス逆にね、しょぼすぎてね。なんかそっちね。いるこれ。何このキーボードいります？何？俺今日キーボード持って帰る？もしかして。俺が使ってるキーボードの色違いいるこれ。もらって帰ろうかな。これめちゃめちゃ小さいのよ。確かにコンパクト。しかもかっこいい。かっこいい。3万です。あれ？もしかしてさとみくん3万払って。3万なんで1万5千であげます。めちゃめちゃ嫌なやつ。半額取るみたいな。そう。君のどうせしょっぽいデバイス使ってるから。確かにね、だいぶ前に買ったやつずっと使ってます。はい。なんと俺とお揃いです。じゃあ持って帰ろうかなこれ。しかもこれこうやって持って帰るよ。もっとあるでしょ、いい持って帰り方。見て、音がしないタイプね。いや、いいねそれでも。うるさくないのよ。でも俺カチャカチャ言うのも割と嫌いじゃない。わがままやな。わがままやな。このタイピングをカチカチャ言ってて。すごいキーボード3つももらった。あげてねえよ。なんで3つあげてんだよ。3つあげてねえんだよ別に。3つももらったぞ。3つあげてねえんだよ。やったー。まだあります。まだあります。なんで？いっぱいあります。キーボードあんの？やっぱこの部屋にキーボード今5個あるよ。やっぱね、自分で確かめないと。やっぱり何が良くて何がダメなのかを。なるほどね。そうなのよ。でもそんな機材オタクのさとみくんが、このね右にピアノ置いてるんだけど、こうすべての鍵盤にドレミファソラシドっていうシール貼ってあるのちょっと可愛いなと。これマジで言わしてもらうけど、ピアノを触って一番最初にしたのこのシール貼ったことだから。一番最初にこれ全部貼ったよね。かわいい。これ小学校のピアノ教室とかで貼ってあるやつよこれ。鍵盤見ただけでどこに何があるかわからないのよ。なるほどね。楽譜見てもさ、まず楽譜のドレミを解読して、次鍵盤のドレミ探すのめっちゃだるいなと思って。確かに。そう、俺のピアノにはシール貼ってます。ちなみにこれね、猫踏んじゃっただけ弾けるよ。弾いてみてよ。なんかずれたな最後。息が合わなかったな。息合わなかったよ今。どう？猫踏んじゃった俺の。まあ、悪くなかったよ。ありがとう。悪くなかった。ありがとうありがとう。小学生の時だけピアノやってたから。こっち持って帰る。どれがおすすめなの一番？一番いいのあげるよ。マジ？やったー。触って一番いいのあげるよ。キーボード持って帰るぞ今日。もう俺さ、線がいっぱいなんやもう。どういうこと？机の周りコードだらけでさ。すごい嫌そうな顔してる。君本当にね、もうね行ってないけど家1年以上。もう分かるどんな状況か。俺が S ランクだったらお前の家 D ランクだから。D よ D。相当レベル低い作業場だからねあれ。いやね。感心するもん毎回。この部屋で。ズボラないよ。この部屋でさ、よくなんかその作品生み出せるなと思って。昨日もジェル君うち来て一緒に放送やったんだけど、スピーカーが家にないからイヤホン片耳ずつ半分こして。ひどすぎるわ。ひどすぎるわそんな。何それ。ちょっとカップルのような気持ちで放送してたから。イヤホン片ずつさしてね。甘酸っぱい感じね。嫌やなそれ絶対。もっとあるやろそれ。